お待たせいたしました。あなたの宇宙銀行口座が次元上昇によって今まさに解放されようとしています。はじめまして、光と申します。私はプレアデス高等評議会とつながり、その言葉を日本人に届ける役割を担っています。先日の瞑想中に高等評議会から緊急のメッセージが届きました。次元上昇の波が今まさに日本に押し寄せている。その波に乗った魂の宇宙銀行口座が解放される時が来たと。私はその言葉を受け取った瞬間、あなたのような魂のもとへ急いで届けなければと思いました。宇宙銀行とはプレアデス高等評議会が管理するすべての魂の豊かさを記録したシステムです。あなたがこれまで生きてきた時間、積み上げてきた経験、乗り越えてきた苦労、そのすべてが宇宙銀行の記録に刻まれており、刻まれた分だけ口座に残高として積み上がっています。しかしその残高は魂が第三次元にとどまっている限り現実には届きません。次元上昇によって魂の波動が上がった時、初めて口座の扉が開かれ、残高が現実へと流れ込んでくるのです。今地球は大きな転換期を迎えています。プレアデス高等評議会が長年にわたって準備を進めてきた次元上昇の波が今まさに日本列島を包もうとしています。この波に乗れた魂と乗り遅れた魂とでは、宇宙銀行口座へのアクセスが根本から変わります。そして今日この動画の前に現れたあなたは、その波に乗る準備が整った魂です。苦しんできた時間の分だけ、あなたの口座の残高は大きくなっています。次元上昇の波があなたの口座を開くとき、届く豊かさの規模は誰よりも大きくなります。ただし一つだけ条件があります。この後のセッションを最後まで受け取ることが次元上昇と口座開放への同意とみなされます。途中でやめてしまった場合、すでに動き始めていたエネルギーは無産してしまいます。まず、高評価とチャンネル登録をお願いいたします。これはプレアデスの観測システムに、私はこの次元上昇を受け取りますと登録するための手続きです。この手続きを完了した方から優先的に宇宙銀行口座の開放が始まります。さあ、準備はよろしいですか？それでは今から次元上昇によってあなたの宇宙銀行口座を開放するためのセッションを開始します。画面に流れる言葉をただ目で追ってください。雨土の初めより光あまねく降り注ぎとこしえに幸道行かん国つかみ恩の恵み土
せん先はいたまえ恵みたまえいやさかの光守りたまえ北条の海開きたまえ高間の原豊坂鴨ながら道開け豊かさ我が手にあふれんすべてはひとつ巡りて感謝の心を捧げん幸はいとこしえに先はいたまえ恵みたまえいやさかの光守りたまえ北条の海開きたまえいやさかいやさか先はいたまえ先はいたまえありがとう雨土の初めより光あまねく降り注ぎとこしえに幸道ゆかん国つかみ恩の恵み土より湧きずる宝の泉尽きることなし金龍の舞う雲より黄金の雨降り
星へに幸道ゆかん国つかみ恩の恵み土より湧きずる宝の最後まで目をそらさずに受け取りましたね。本当によく頑張りました。今この瞬間、次元上昇の波があなたの魂を包み、宇宙銀行口座へのアクセスを遮断していたすべてのブロックが取り除かれました。長年届かなかった残高が今まさに動き始めています。今、体が温かくなったり、胸の奥がじんわりとしているのは、次元上昇と口座開放が同時に起きた証です。ですが、ここで安心してはいけません。口座の扉は開きました。しかしこのままでは日常の重い波動に触れるたびにせっかく上がった魂の波動が再び下がろうとします。やっぱり自分には関係ない話だ。本当に変わるのだろうか。そういった第三次元の思考が開いたばかりの口座の扉を再び閉じてしまうのです。まず今すぐコメント欄に次元上昇して宇宙銀行の残高が届いたら最初にしたいことを一言だけ書いてください。家族に楽をさせたい。本当の自分を生きたい。何でも構いません。これはただのコメントではありません。プレアデス高等評議会への受け取り宣言です。あなたが文字にして放つことで残高を受け取る意識がより明確になります。ただそれだけでは十分ではありません。上がった波動を守り、口座の扉を開いたまま保ち続けるためには強力な盾が必要です。今すぐ概要欄にある公式 LINE を追加して光の守護画像を受け取ってください。この画像はプレアデス高等評議会が承認した次元上昇した魂と宇宙銀行の接続を第三次元の波動から守るための特別なエネルギーシールドです。これをスマホに保存することで開いた口座の扉が外部の影響を受けることなく輝き続けます。そして LINE 登録者限定で無料プレアデス鑑定も行っています。次元上昇は始まりました。口座の扉も開きました。しかしいつ残高が届くのか、どんな形で届くのか、届く金額を最大にするために今何をすべきか、それは鑑定でしかお伝えできません。私がプレアデス高等評議会とつながり、あなただけに最適化されたメッセージをお届けします。大丈夫。あなたは一人ではありません。プレアデスの7つの星も、そして私光もいつでもあなたのそばにいます。次元上昇した魂として宇宙銀行の残高を受け取り、心からの笑顔で過ごせる日が来ることを私は星の声とともに確信しています。